ビーズ公式 HP は26日、この日仙台で開催予定だった、稲葉サラスツアー2025ネバーグッドバイオンリーハロー公演について、東北新幹線の遅延、一部区間運休を受け27日に延期すると発表した。公式 HP によると、強風による東北新幹線の遅延、一部区間運休の影響を受け、メンバースタッフが仙台に到着できないため、誠に残念ではございますが、本日の公演開催は不可能と判断し、明日3月27日木曜日に延期させていただくこととなりましたと説明。公演を心待ちにされていた皆様には、多大なるご迷惑をおかけいたしますことをお詫び申し上げます、としている。26日公演チケットは、27日の公演にご利用いただけますので、大切にお持ちください、とも記されている。振り替え公演に行くことができない人には払い戻しも受け付ける。